じゃんじゃん。ままごとトントンするおもちゃで遊んでいくよ。この後ろのところからこうやって取り出していくよ。まずはこれ。これはキッチンのコンロだね。コンロ。ここにスイッチがあって火をつけたり消したりできるんだよ。そしてこのコンロの上に上げるのがこのフライパンだね。フライパンをこうやって上げて上げて火をつけて、そしてこの上で焼くのがこの目玉焼きだね。目玉焼きをこうやってコトコトと焼いていくことができるんだよ。そして焼き終わったらこのお皿の上に、よいしょ、上げていってあげて、よし、美味しそうにできたかな。そしてこの蓋をこうやって閉めて煮物も作っていくことができるね。そしてこれはお魚さんだね。お魚さんが半分になっている。これをこうやってくっつけてあげるとお魚さんが一匹、タイかな、タイのお魚さんが一匹できたよ。そしてこれはホットドッグかな。ホットドッグが半分になってるからこれもつなげてあげると一本のホットドッグになったね。そしてこれはトマトかな。トマトも二つを一つに、よし、これで一個のトマトだよ。そしてこれはホットケーキかな。ホットケーキはこっちの方にあった。ホットケーキも一つにしてあげて、そしてこれはゆで卵だね。ゆで卵も一つになったし、これはいちごだな。いちごもこうやって二つを一つで、そしてこれは白菜だよね。白菜も二つを一つ、そしてこれはナスだね。ナスも二つに一つ、そしてこのまな板と包丁、これを使って料理をトントンしていくことができるよ。よし、まずはこのホットドッグから、よいしょ、トントン。そして、このトマトも真ん中から、トントン。そして、ホットケーキも、よいしょ、トントン。そして、お魚さんはここからじゃなくて、この、頭のところから、こうやって、骨に沿って包丁入れてあげるとこんな感じでトントンできるんだよね。そしてこのナスだね。ナスはこうやって半分にしてあげてトントン。そしてゆで卵も真ん中からトントン。そしていちごも結構大きなイチゴだね。この白菜と同じぐらいの大きさだよ。白菜の方が小さいのかな。イチゴもトントン。そしてこの白菜も真ん中からトントン。